どうも、トラジローです。今回は以前開封した総動プレミアムバンダイ限定の、仮面ライダーダブルリミテッドカラーバージョンですね。これを仕上げていきます。でせっかくちょっと塗装してあるんですけどもね、少し手を加えて塗装し直していこうと思います。で左右の分割でちょっと遊べるように、角とベルトは分割のものにしてますね。はい。以前一般販売されたものとは違って、穴開きもだいぶ少なくなってるんですけどね、今回は、膝の内側の穴ですねと肘の内側の穴は埋めていこうかなと思います。あとは背中側ですね、武器を取り付ける用の穴もこれも埋めますね。あとは背中の文字の部分ですね、これも消して滑らかに整えようかなと思います。まずは膝の、内側の穴ですね。まずは丸く打ち抜いたプラ板ですね。これを入れますね。すっぽり入るサイズのものですね。で、その上に、瞬間パテを乗せていきます。はい、こんな感じで。まあ、ざっくり盛りますね。こんな感じです。で、瞬間硬化スプレーを吹きかけて、固めちゃいますね。はい。こんな感じで。もう表面は固まってますね。で、取り外して、内側からもスプレーを吹いておきますね。で、肘関節も同じ要領ですね。プラ板貼って瞬間パテを持って固めてますね。はい。こんな感じです。で、パテが完全に固まったら、ヤスリがけで形を整えますね。はい、こんな感じで。で、さらにこの関節の角の部分ですね。ここを落として、ちょっと自然な感じの関節に仕上げようかなと思います。はい、こんな感じで角を落としてますね。で、太もも側も同じように角を落としていきます。はい、こんな感じですね。取り付けてみると、はい、こんな感じで、ちょっと角がなくて丸まった感じになりましたね。で、背中の穴ですね。ここも瞬間パテを持って埋めていきます。盛り付けてスプレーで固めますね。で、合わせて文字の部分ですね。これはデザインナイフであらかじめざっくりと削っちゃいますね。はい、こんな感じで削った状態ですね。で、ポリシャーで磨いていきます。はい、こんな感じで、穴を埋めた部分もポリシャーで磨いて、こんな感じですね。はい。で、足裏ですね。ここも穴が開いてたので、パテで埋めていきます。まずは、関節の隙間に入らないように、プラ板を貼ってからポリエステルパテを持っていきます。はい、こんな感じで反対も同じように。で、固まったらヤスリがけで形を整えてますね。まずはパーツ全体にブラックサーフェイサーを吹いてますね。で、ジョーカー側はこのままの色でいきますんで、艶消しのトップコートを吹いてよりマットな感じにしてますね。で、サイクロン側のグリーンは、メタルイエローグリーンで塗装してますね。で、手首や足首なんかの差し色ですね。サイクロン側の黄色はメタルイエローで塗装して、ジョーカー側の紫の部分ですね。ここはメタルバイオレットで塗装してます。で、目の部分は複眼風のモールドにモデリングデカールを貼り付けて、その上からメタルレッドで塗装してます。で、手首と足首なんかの黒いラインですね。これはヴィノーブラックで塗装してます。マスキングの関係で後から塗ってますね。で、センターなんかのシルバーの部分ですね。これはホワイトシルバーで塗装して、
紫の部分ですね。ジョーカー側の紫の部分。この細かい黒い部分は墨入れで塗り分けていきます。ざっくりと塗って、はみ出した部分はティッシュで拭き取るとこんな感じになりますね。はい。手首と足首も同じように塗っていきますね。で、目の部分ですね。クリアパーツっぽくなるように、クリアレッドの、レジンをポッティングしてますね。で、ベルトは以前作ったものをそのまま流用しますね。手抜きです。で、今回は、メモリの入ってないジョーカー側だけ塗ってますね。ホワイトシルバーの上にクリアレッド塗ってます。で、細かい黒い部分はミノーブラックで筆塗りしていきます。ちょっとマスキングが難しかったんで筆塗りへ行きますね。はい、こんな感じですね。で、ゴールドの部分も筆塗りですね。レッドゴールドを塗っていきます。はい、こんな感じですね。あと細かい部分は付属のシールを貼っていきます。マキシマムスロットも、はい、合わせて貼っていきますね。で、必要な部分だけデザインナイフで切り出して、こんな感じで貼り付けてますね。はい。で、最後光沢でトップコートしてますね。で、ジョーカー側は艶消しになるように、黒い部分はマスキングしたままですね。はい、トップコートしてます。こんな感じですね。ではパーツが揃ったので組み立てていきます。はい、仮面ライダーダブルサイクロンジョーカー完成です。では完成したものを見ていきます。リミテッドカラーバージョンってことだったんですけども、結局全部塗り直しましたね。で、カラーリングの方は以前作ったものと同じ塗料で塗ってますね。はい。で、今回違うのはジョーカー側ですね。艶消しで仕上げてみました。やはりこの方がしっくりきますね。あと目の部分ですね。今回は、モデリングでカールを貼って複眼風のモールドを加えてますね。あとは肘関節ですね。角を落として、ちょっと滑らかになるようにしてますね。背中の文字も消したんですけど、ちょっとうっすら残ってますね。はい。で、あとは膝関節ですね。ここも角を落として、ちょっと滑らかになるようにしてますね。はい、こんな感じで。で、あとは足首のモールドですね。はい。リミテッドカラーバージョン、しっかりモールドが入ってますね。手首もそうですね。一般販売のものはシールで再現する感じでしたけどね。で、ベルトは以前作ったものをそのまま使ってますね。特に変化点がなかったので。はい。で、可動の方は、これも以前一般販売されたものと同じなので、ちょっと省略しますね。今回肘関節ですね。ちょっと角を落としたので動かしてみますけど、まあ特に問題なく動きますね。膝も同じように問題なく曲がります。はい。こんな感じですね。ではちょっとポージングしてみますね。斜め45度でちょっとマフラーがなびくような感じですね。はい。変身後のポーズですね。はい。ハイキックのポーズですね。なかなかキックのポーズ苦手ですね。からの、ライダーキックのポーズですね。はい。まあこんな感じですかね。で、リミテッドカラーバージョンはマフラーパーツが豊富についてて、これも塗装してますね。まずは、この長い、マフラーパーツですね。はい。ものすごく長くなってます。このなびいた感じのシワもすごいリアルになってますね。
はい、つけた状態はこんな感じですね。こんな感じで横に向ければ、はい、風になびくような感じも再現できますね。はい、かなり長いのですごい躍動感がありますね。オープニングにもこんなワンシーンがあったような感じですね。はい。で、左手を指差しに変えれば、はい、ダブルのお決まりのポーズもこんな感じでかっこよく決まるかなと思います。はい。で、手首を握り手に変えて、これは真後ろになびくような、マフラーパーツですね。取り付けてみると、はい、こんな感じでほんと真後ろに行きますね。なのでこんな感じで走るようなポーズなんかも、はい、より躍動感が出るかなと思います。で、パンチなんかのこのアクションポーズにも結構いい感じに、はい、マッチするんじゃないかなと思います。はい、バイク乗るときなんかもこれがいいかなと。で、あとは、メモリの入ってない状態のドライバーですね、とメモリが入った状態のマキシマムスロットですね。これもついてたのでちょっと付け替えてみます。ベルトは左側のみ付け替えますね。で、マキシマムスロットも取り外しができるので付け替えて、はい、こんな感じですね。で、マキシマムスロットに、メモリを差し込んで必殺技ですね。で、左右に分解するギミックもありますんで、ちょっと分けていきますね。で、首は左右一体になってますね。はい、こんな感じで。一応可動ができるんですけど、一体なので、左右分かれたものがあるんで、これに付け替えますね。これでサイクロンボディですね。はい。で、ジョーカーガンも同じように。で、上半身と下半身は、このジョイントパーツが付いてるので、これを差し込めば、はい、こんな感じで、ジョーカーボディですね。はい、左右のボディができたので、必殺の半分コキックですね。はい、これもバッチリ再現できますね。この長いマフラーパーツで、はい、かなりいい感じになりますね。はい、こんなところですね。今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。トラジローでした。